ブルータス、お前もか。ということでどうも、古典エヴァンジェリストの坂本です。皆さん、今年もついにもうすぐ終了ということで、本年はどうもありがとうございました。てなわけで、これが定期動画最後の投稿に今年はね、なると思いますんで、最高の本をご紹介したい。シェイクスピア、ジュリアス・シーザー。で、まずはタイトルをチェック、ジュリアス・シーザー。で、ジュリアス・シーザーってユリウス・カエサルの英語名、英語表記ですね。まあ、なんで今回はシェイクスピアの書いているものをご紹介するわけなんで、まあ、英語名でそのローマの人の名前もね、言わせていただきますけど、でシーザーっつったら、まあ、結構ねイメージわかない人も実はいっぱいいるなって最近気づいたんですけど、言うたらね、日本で言うと織田信長みたいなもんなんですわ。織田信長って天下布武、天下統一をやろうとしたけど、目前で暗殺されてその夢絶たれるじゃないですか。シーザーも全く一緒なんですね。古代ローマを作り変える、帝政ローマに作り変えるという夢があったんですけど、それが道半ばの中で暗殺によって倒されると。でそのシーザーの暗殺を描いた物語です。でかの有名なバーナード・ショーなんかはね、この作品のことを、まあ、シェイクスピアの失敗作だっていうふうに言ってるんですけど、というのもシーザーの偉大さが描けてないと。で僕はバーナード・ショーのその評論は半分合ってて半分正しいと思ってまして、っていうのも確かにシーザーの偉大さはこれ欠けてないと思います。なんですけど、半分間違ってるっていうのは、そもそもこの小説のこの物語の主人公、ジュリアス・シーザーじゃないんですよ。彼を殺したブルータスの方にむしろこう力点が置かれている、シェイクスピアの興味の視線が注がれている、まあ、そういう本なんですね。これ明らかにブルータス、暗殺者が主人公の物語になってます。まあ、僕根っからのカエサル信者なんでね、普通だったらそのブルータスが主人公の本なんて紹介しないと思うんですけど、でもめちゃめちゃよく書けてる素晴らしい本だと思うんで、今回ぜひ紹介したいと思います。まあ、言うなれば英雄を倒して英雄になろうとした男の物語ですね。そんな英雄になりそびれた男の悲劇を描いたこいつ、今回も3つの観点から解説していきたいと思います。1つ目の観点はこちら、バン、ブルータス、お前もか。ブルータス、友人からカエサルを暗殺せえへんかっていう風に誘いを受けます。なんでなんかっていうと、それは共和制ローマを救うためです。でここでちょっとした背景知識なんですけど、この時代のローマ、紀元前1世紀のローマっていうのは共和制ローマでした。ここで言う共和制って何かっていうと、元老院600人で支配する体制のことですね。まあ、僕らで言う国会議員みたいな人らが国の政治をまとめてる、そういう社会やっていう風に、まあ、考えてください。実際もっと複雑なんですけど、600人の頭がいいとされている貴族だったり経済人の人らが国家を回していく、運営していく、そういう方式を共和制ローマは取ってたんですね。でその共和制ローマを打倒してカエサルが王になろうとしているっていう噂が当時立ってたらしいんですよ。でこれは当時のローマ人にとっては結構辛いというか、まあ、めんどくさいことで、っていうのもローマって共和制になる前に実は王制だったんですね。まあ、初代王のロムルス、神祖ロムルスだとか、あと2代目のいろいろ法とか整備したと言われている沼とか、偉大なる王だったって言われてる人はいっぱいいるんですけど、でも王政ローマの最後の王たちって結構やばかったんですよ。ブリーチのね、後手13番隊でも、11番隊の隊長って、ザラギケンパチね、あれって前のケンパチを倒したやつが次のケンパチになるみたいなシステムになってるじゃないですか。あれと結構似てて、要は王を倒したやつが次の王になるみたいな、こう血で血を洗う時代に最後なっちゃったんですよね、王政ローマって。でその蛮行を食い止めたって言われてるのがブルータスっていう名前の政治家なんですよ。これ今回で出てくるシーザーを暗殺したブルータスとは無関係って説と、その先祖だっていう説と、まあ両方あるんですけど、なんせ同じ名前のね、ブルータスってやつが、ブルータスってやつが共和政ローマを創始してる、開始してるんですね、っていう歴史が、まあ、実はローマにはあると。ってなった時にですよ。まず、だから共和制ローマを作る背景っていうのがある。だから王政はやりたくないっていう感覚が民衆としてあるわけですよ。王に対してアレルギーがあると。で、加えてブルータスからすると、自分と同じ名前の人間がその共和制ローマの守護神なんですよ。ってなるとね、反カエサル派からしたら、もう格好のね、的ですよね、ブルータス。こいつ担ぎ上げて暗殺しようって、そうなりますわね、普通に。でブルートゥスもブルートゥスで、もうめちゃめちゃ正義感あふれる好青年だったっていう風に、まあ、結構書物に書いてあったりするんですよ。まあ、なんで彼自身普通に多分、まあ、共和制を守護しないといけない、王政にしちゃダメだっていう感覚もあったと思うんですよね。でも一方でカエサルにはめちゃめちゃ恩があるんですよ。恩義を感じてるんですよ。実際すごい仲良かったらしくて、まあ、仲良かったっていうか、少なくともカエサルはめちゃめちゃブルートゥスの世話を焼いてあげてたんですね、実際。っていう中でブルートゥス揺れるわけですよ。でもここはカエサルへの忠義よりも正義が勝ると。共和制ローマの守護者にならないといけない、俺も同じブルータスって名前を継ぐものなんやからっていう感覚だったんでしょうね。皆さんも想像してみてほしいんですけどね、国家の危機って時にですよ。でそれを自分が守れるかもしれへん、しかもその
自分が守るべきものっていうのはもともと自分のね先祖様だったり自分と同じ名前同じような人間が作ってきたもんなんだよと、お前がその後継者なんだよみたいな風にね言われてみてくださいよ。それはね浮き足立っちゃって普通にのぼせ上がっちゃいますよね。救わないとみたいな正義感に震え立ちますよね絶対。っていうことにねこの青年ブルートゥスなっちゃうんすよ。それで友人のカエサル暗殺しようぜっていう誘いをまあ受けると。で運命の3月15日カエサル外出んなって言われてるし、3月15日やばいことあるぞって占い師とかにも言われてたりしたのに、いや俺は行くと。もう極度のジャイアニストみたいな感じでこの中ではカエサル描かれてますけど、あカエサルってまあシーザーですね、ジュリアス・シーザーで。3月15日議場で演説してる時にブルートゥスとその仲間たちがカエサル取り囲むわけですよ。でブルートゥスとその仲間たちね、最初カエサルにこういろいろお願い事とかするんですけど、まあ、カエサル聞かないわけですよ。いや何言ってんだと、お前ら北極星って知っとるか、北極星って宇宙のその星々の中で唯一動かへん存在やろ、俺もあれみたいなもんやねんと、お前らなんかに動かされるかみたいな、ほんまにジャイアニストみたいな感じの対応するんですけど、でそれを受けてもうやむを得ないな、是非もなしってことでブルートゥスの仲間たちカエサルをね刺しに行くと。でカエサルがあれよあれよとしている中でブルートゥスとどめの一撃を刺すんですね。でそれを見たカエサルがマジかお前もかってことで、ブルートゥスお前もかっていう風に言うわけです。2つ目の観点はこちら、バーン、カエサルの葬式。でブルートゥスをはじめとする暗殺者集団ね、意気揚々とローマの街に繰り出していきます。ついに圧政者を倒しちゃったぞと。でさっきも言ったんですけどね、まあ、特にブルートゥスなんかはマジ悪いことやってるって感覚、まあ、悪いことやってるって感覚はあるんですけど、でも正義の行いだっていうふうに固く信じてそれ決行してるわけですよ暗殺を。なんでむしろ誇らしい気持ちでローマの市民たちにね言うわけですよ、俺たち倒したぜっつって。で最初は民衆もいやなんかありがとう解放してくれた、これでローマ救われるみたいな感じで結構迎えてくれると。でもここでね大誤算があって、それがマーク・アントニーの存在です。でマーク・アントニーっていうのはカエサルの実際右腕だった男なんですけど、右腕っつっても戦闘面での右腕ですね、頭脳ではなかった。でこのマーク・アントニーもね一緒に殺してまおうやっていう風に話になるんですけど、暗殺者の間で最初ねあのカエサル、シーザーを暗殺する前に。でもまあいろいろ面倒くさいしやめとこってなるんですよ。でもね後から言えることは完全にねアントニー殺しておくべきでしたね、ブルートゥスからすれば。でアントニーもアントニーでね結構巧みにブルートゥスに言うわけですよ、よくやってくれたと。で俺もそれに報いたいやから、ちょっとぜひカエサルのシーザーの遺体を俺に渡してくれ、俺が葬式はやるわと。でそれでうまいことあのブルータスたちの助けになれるように市民たちに向かって葬式やるわというふうに言うんですね、アントニー。なんでブルータスも分かったっつって、だからそのさっき言った市民の前で倒したぜやったぜっていう演説をやった後は、まあ、すぐに家に帰ってですね、あとはじゃあアントニーに葬式任せるからみんなは続きをこいつから聞いてくれっつって任せるわけですよ葬式で。アントニーね、これまたシェイクスピアすごいうまく書いてるんですけど、最初はもうさもブルートゥスのことを褒めてるかのように語りかけつつ、実は巧妙に巧妙にカエサルがかわいそうに見えるように話を持っていくんですね。確かにブルートゥスたちの言うようにカエサルが国家を転覆しようとしてたんやとしたら、それはやっぱ殺すべきやったなと。やけどみんな考えてみてくれと、じゃあカエサルあん時も あんな時も俺らのこと助けてくれたやんけと、いつも民衆の味方やったやんけあいつはと、俺が王冠を3回も差し出したのに3回も差し戻してきたやんけと。でしかも遺言状を見てみると、みんなに一人一人にねお金配ってくれって遺言状書いてやって残してやるとお金で、自分のいろんな財産とか資産とかも市民のために解放してくれって書いてあると遺言状に。そんなやつが国家転覆しようとしてたって思うんかと。でこの死体見てくれと、暗殺者たちにねもうめった刺しにされてんすよ、実際なんかそうだったみたいな感じで歴史書にも書いてたりするんですけど。でそこでアントニーね、ここの傷は誰だに刺されて、ここは誰だに刺されてっつって、でその中でも最大のこの傷はブルートゥスに刺された。でしかもシーザーはブルートゥスのことすごい信頼してたと、まさか刺されると思ってなかった、これが一番辛い一撃やったやろうなっていうふうに、ね、アントニーは民衆に呼びかけると。するとさっきまでね圧政者を解放してくれてブルートゥスありがとうとか言ってた民衆みんな、おいふざけんなブルートゥスってなると。ほんと勝手っすよね民衆ってね、いつの時代も。まあそんなもんだったんすよね当時のローマっていうのも。それでブルートゥスたち暗殺者一行は、まあ、市民からね追われるし、てかなんなら暗殺者のうちの一人もう結構すぐに殺されると。でその危険から逃れるためにブルートゥスたちはローマを去る羽目になります。まあそうやってね市民たちは浮き雲のように適当にね態度のらりくらりと変えてりゃいいですけど、でもブルートゥスからしたらそんなんもうやってらんないっすよね。本当に彼からしたらローマのためにやったことだし、でしかもそれは最初は市民たちも認めてくれたにもかかわらず、アントニーのやったカエサルの葬式、シーザーの葬式のせいで一気に民衆が手のひらを返すと。
3つ目の観点はこちら、バン、これこそは人間で、失意の中ローマを去ったブルトゥス一行、もうね結構仲間割れしたりとかね、結構ね散々なんですよ。で結構ねみんな罪なすりつき合ったりとかで、中でもブルートゥスはまあ最後まで意地を通すと。でそっからひたすらなんていうか悲痛な悩みですよね。なんで俺はこう民衆たちのためにローマのために戦ったやり遂げたはずやのにこんなことになったんやろうなっつって、で夢の中でねシーザーが出てきていろいろ問いかけられたりとかね笑われたりとかねするわけですよ。で戦闘の描写とかはっきり言って、まあ、全然大したこと書いてなくて、結局最後はそのアントニーに追っかけられて、アントニーめちゃくちゃ戦争強いんで、まあ、カエサルの右腕なんでね、追っかけられて、まあ、結局なすすべもなく最後もう絶体絶命というかもう終わりに追い込まれると。でもブルートゥスは自分で自分の命を絶つっていうことを選んで死んでいく。でこれを見てアントニーはこれこそが人間っていうふうにブルートゥスのその英雄的行為っていうのを称賛して終わるっていうのが、まあ、このジュリアス・シーザーっていうシェイクスピアの作品の最後です。まあ、あっけないっちゃあっけない終わり方なんですけど、このこれこそが人間っていうのがね、まあ、ブルートゥスもそうですけど本当に人間の生々しい一面っていうのを描いている作品、それがこのシェイクスピアの名作なんですね。というわけで以上解説してまいりました。でまず断っておきますけど、歴史的な意味で言うと当然ね正確な描写なんかっていうとそうじゃないですよ。っていうのも例えばですけど、じゃあブルータスをお前もかって言ったんかどうかっていうのはまあいろいろ議論があって、まあ、別の人だとまあ違う書き方してるとかね あるんですよ。でおそらくこのシェイクスピアはこのプルタルコスの英雄伝っていう中のそのカエサルのところを参考にしてこのジュリアス・シーザー書いてるんだろうなっていうふうにまあ思うんですけど、まあ、そもそもこのプルタルコス自体がね結構食い違ってたり盛りがちなところがあるとかねいろいろ言われてる本なんですよ、もともと。とかでさっきもバーナード・ショーがねそのカエサルをちゃんと偉大さ描けてないってディスってたって話したと思うんですけど、まあ、そういうのもあるし、だとしてもこのブルータスがカエサルを暗殺したっていうテーマだけでここまで描けるってすごいなってね、まあ、今回の解説からはちょっと伝わんなかったかもしれないですけど、薄いんでねぜひ読んでいただけて本当に面白いん で面白いと同時にやっぱ人間って変わらんねんなって思いますよ本当に。まあ、これだから400年ぐらい前に書かれたものなんですけどね、400年前の民衆のその手のひら返す感もそうだったんだなって思うし、おそらくそこからさらに1600年以上前のこのプルタルコスが書いているカエサルの時代っていうのの民衆も多分そうだったんだろうなって本当に思わされます。ジュリアス・シーザー、カエサル自身ねガリア戦記の中で言ってます、人は見たいように見る。だから結局ね、まあ、最近ポストトゥルース時代っつってこう真実なき世界とか最近言いますけど、そんなものねもともとありゃしないんですよ。信じたいものを信じて生きていく、それが人の性ってやつなんですね。あるがままにものを見ることができる人ばかりじゃないと。まあ、政治家とかリーダーっていうのはねいつの世もそういう、人々のもう気分もう気まぐれな感情に付き合わされる悲しい定めっていうのはまあそうなんですけどね、それは覚悟の上でやるしかないと思うんですけどね。てなわけで今年は半年いかないぐらいでしたが、ありがとうございました。来年も引き続きね動画上げていければというふうに考えてますんで、皆さん何卒ご支援ご視聴チャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。てなわけで良いお年を。明日に向かってサイファー投げられた。